T 先輩です。ノクタン。T 子だよ、ノクタン。セルを集めるのが目的で、クリアは狙ってない、と言いつつも、ワンチャンいけたら嬉しいなという、そんな思いで始めてます。またこれ。実はまだこんなに残りセル1個のままでした。一気にアンロックしたのね。この大炎とか面白かったですよ。手からまるで火炎放射のように炎を飛ばします。へぇ？ここでお見せしようかと思ったけど後のお楽しみにしました。見たかったなぁ。まああまりハードルを上げてもあれですけどね。いずれ使うこともあるかもしれません。さて、このエリアもお祭り中です。あ、そうだいきなり中ボス戦だ。このカードも面白いですよ。カードってね。いて。じゃあ、やばいやばい。今急いで回復しなかったのは正解。くう、後ろ足で蹴り上げるのまでがセットか。はい、今のように4連攻撃で、徐々に投げる枚数を増やし、最後は回収してダメージを与えます。なかなかトリッキーだね。広範囲な遠距離攻撃ですので威力は低めかな。しかし弓の代わりとしては面白そうです。そうね。さて、今回のステージでは、気持ちよさが味わえます。気持ちよさ？はい。気合切りでズバズバしていきますので、その辺をお楽しみいただけたらと思います。なるほど、そんな感じね。そうそう、盾を強襲の盾にしてみたのですが、これパリーと同時に前に進むんですね。面白いと思ってこれにしたのですが、まあもうちょっと使ってからにするか。なんか思ったのと違った。ちょっと、ね。上にいるのバレバレですよ。マークのせいで余計目立つ。おう。おう、レジェンダリーボーイだ。よし、じゃあ連れて。あ。え、何か悪いことを思いついたような顔してるけど。まさか。え、いや別になんでもないですよ。後で交代しようかと思っただけ。それならいいけど。お、レストランか。もうちょっとでチャージが買えそうですね。ほんとだ。じゃあ今は食事は我慢しておくか。ちょっと危険だけどね。そこにもいるな。へえ、壁の中にいても方向転換とかするんだ。ひえ？これは危険だわ。やっぱりこの盾使いにくいかも。今までと勝手が違うから怖い。これ無理だよな。やっぱり食事するしかないか。そうだね。仕方ない。これでほぼほぼチャージは買えなくなったけど、まあでも回復量だけで見たら 10% しか違わないし。そうね、銀のいいところは持ち運べることだけね。ダメだこれ。無理。どんだけ食らっちゃったのよ。この盾マジで使いづらいんだけど。今までとはまた違った使い方なんだよ。お、盾が出てくれた。暴落の盾は少ないですし、これはもう交換した方がいいな。買わせてもらいます。ふう、面白い盾だと思ったんだけどな。自分のスタイルには合わなかったね。残念ながら。さあ、ボロボロでルテルと共に、気合切りで死していく快感を無事に味わってください。
出ると気持ちいいよね。あえてこれを狙うために序盤からあまり行かないルートを作っておくのはありですね。お祭りをあえて狙うってことね。言った？くぅ、そりゃ反省が消えるわけないよな。そうです、お祭りをわざと作るのもありかと。ほら、気持ちよくないですか。敵をいっぱい巻き込むといいね。でしょ。これ、今考えたらトニックでもよかったかな。最近は見たら必ず言ってたからスイッチで。さあ勝つ持ってよ。もう今食べなくてもよくなった。いや、ほんと強いね。いいでしょ。戦っててどんどん気持ちよくなってます。階段か、何をするところなんだろうな。さっぱりわからないな。はいはい。逃げた。なんか達人になった気分になるね。本当ですね。またこのボムも最高なんだ。いいね、この組み合わせ。まあ、強いて言う特色の力は他のでもいいかな。うお、気持ちいい。セルもポコポコ出てる。後ろから痛いな。遅れるからちょうどいっぱい巻き込めるのね。そう、このタイミングもまたいいんです。あ、あやつか。正直戦わずにクリアはできるけど、まあやりますか。やはり確定なんだな。かなり素早い動きだよね。
で？しまった、最後の回復。ちょっと待って。これやばくない？ほんのちょっと余裕があったのに、もう確実な瀕死状態に追い込まれました。すぐそこに安全に取れるスクロールがあるから、これはいただくとして、この上のだよな。敵をスルーして、危険か。そもそもクリアじゃなくセルが目的なので、やられて失うのだけは避けたいのです。そうね。ということで決断。クリアしちゃうのね。はい。どうして？ボーイには神になってもらいました。おボーイ。まあやるとは思ってたけど。仕方ありません。ボムの使い勝手がかなりいいので、今の変異がいいんじゃないかな。さあボロボロの私ですが、ありがとう。だよね。一番簡単なボス攻略法だもんね。レジェンダリー宝石をあげたいのなら、このルートも面白いかもな。100個投入して1段階も上がらないの。必要数が全然違うのね。それは想定外だぞ。で、これのいいところがもう1個あって、回復チャージを安全に2個増やせるんです。そういう計算になるね。素晴らしい。けど厳しいのは変わらない。ということで次回をお楽しみに。ノクターン。またね、ノクターン。